かわいい。もうなんか嬉しいでほら、ニコニコしちゃってるのね。父ちゃんが目の前にいるから、そんなことはもうできないね。二人とも上機嫌じゃん。大きいのの顔やばい。そのタイミングで噛んでいくからね。そうですよ。多分できない人がいると思うんですよ。ギュッてビビッとする時あるからね。構え方がね、本当に。子供は。見て見て。そうそうそう。見える。可愛い。ほら。美咲赤ちゃんもいるけど。可愛いな。美咲赤ちゃんもいるけど。父ちゃんのお手にギュッて。あれ。ダメ。すり抜けていっちゃったよ。でもどうさくさんに言われる。あれいいのよね。みんな帰る準備なんだって。ね、食べ物もらったら時間的にさ、もうさ、あれなんだよ、持ち方はやる。だから扉があって野生と同じで、これじゃダメだよ。子供からこれにほら、シルバーバッグ。シルバーバッグじゃん。顎かいてる。帰る体勢だね。まだまだ。早く帰る。スモモが怒られた。木に当たって跳ねたから。自分にって。父ちゃんのとこ避けてったからちょうどよかったよ。当たったらどうだろう。よく父ちゃん怒んなかったね。怒んないね。ボスが怒ったじゃない。あれ。あ、ほら、ボス立ってよ。ボスの後ろの毛すごいよ。なんだ、ハウスのところに近くにいたんだ。ほら、兄ちゃん飲んでるよ。兄ちゃん。じゃあこれがリッチ。母ちゃんいるがに。だからずっと面倒見てんじゃない。そうだ、お兄ちゃんなんだ。そう、だってもうこのほら。はい、ほら。できた遊んでんの？お兄ちゃんだってあれずっと面倒見てんの。いいお兄ちゃんだね。あれパパだって。パパマジで感動があるから。パパ違う、守ってんだよ。ちゃんと食べんだよ。まあ悪い顔してるよね。ほらパパまた。パパ見て、戻ってきたよまた。もちろんちっちゃい子供超可愛いな。だけ